こんにちは。前回ですね、合気道の先生を招いて自動り鍋を食べたんですが、もう一ランク上のですね、鍋を作ろうかと。名古屋コーチンってもやっぱいろいろ種類があるんですね。前回のは110日飼育だそうです。110ってのがね、自撮りと言えるのかってかなり結構微妙なんですけどね。まあ自撮りなんですよ。自撮りなんだけど、すごいなるんですよ。世の中で400日とか300日とかね。ブロイラーがね、まあ多分40とか、まあ50はないんじゃないかなっていうレベルなんでね、ブロイラーが。まあ、自撮りのカテゴリーからすると、90日、100日超えるともう自撮りなんですけど、今日はね、180日飼育というですね、これ500グラム。500グラムなのですが、これで4000円。ということは、800円、100グラム。まあ、和牛の値段ですね。この笹山地鶏っていうのをね、いただきたいと思っております。1キロですね。今日ね、使いますね。これがね、地鶏の柄なんですね。もう明らかに違うね、これは。なんかでかいですもんね、ちょっとね。でかいし、もう赤々としてますね。僕からするとちょっとね、もうちょっとこの地鶏ってのは本当はこの皮のね、油の部分がもっと黄色いんですよね。なのでまあ開けてみないとわからないですけど、ちょっと黄色いですね。どれぐらいなのかなと思ってますね。まあ名古屋コーチンです。これ笹山地鶏と書いてありますけど、名古屋コーチンです。元の種類はなんと1個4000円っていうね。いやー、これも本当に高級ですね。ネット販売になってからこういうね、地元のね、こう昔から出てる方がですね、非常にこう人気出ちゃって、逆にね、買えなかったりするんですよ。12月終わりか、買おうと思ったら買えなかったんですよね。なのでまあ、肥料もね、抗生物質使ってなかったり、まあ放し飼い1平米で2羽、まあ普通のブロイラーもギュギュですよね。スーパーとかでもね、食べようと思うんですけど、わ、添加物かという感じになっちゃうんですよね。日常のものっていうのはなるべく取らないようにしてるんですよね。で、そういう、まあ、添加物をね、例えば何かジャンクフードを食べたい時とかは、まあウィークエンドの休みにこう食べるっていう感じで、普段の平日日常は食べないようにしてます。そんな感じですよね。鍋にお湯が沸騰してきたので入れていきましょう。でもね、アクは取らないといけないですからね。アクを取らないと臭いんですよ。特にブロイラー使ってる、まあ、ラーメン屋ね、あるじゃないですか。ほとんどラーメンブロイラーですからね。で、洗わないでそのまま入れるとかあるんですよ。ちょっとね、臭いなってね。それはこの匂いですね。抗生物質の匂いらしいですけどね、厳密に言うと。くわーすごい。うわー、いきます。あー、ちょっと切らなきゃダメだったな。うわー、こっちが尻尾じゃないですよ。これ首ですからね。首じゃあちょっと煮込んでいきたいと思います。よいし、失礼します。ね。こんなこと結構やってるんですよね。結構ね、10代の頃から、高校生の頃からね、こうやってラーメン作ったりしてるんですよ、自分で。好きなんですよね。調理法とか食べたりして、いろいろ知っていきますね。よ、じゃあね、これをめんどくさいことやってるでしょ。本当でも本当めんどくさいことやってますけどね、これをちょっと煮込んでって、まあちょっと煮立ったら蓋します。ということで、しばしお待ちを。一番のきっかけは大学の寮でまずやらなきゃいけなかったっていうのと、まあ、その時あんま作れなかったんですけど、
ユインタ入った時に一瞬ですけどね、あの料理をやらされた、いや料理係だったんですよ。その時に高山さんとか皆さんがうわーって作ってるの見てかっこいいなと思って、それでなんか、自分でその後オーストラリアに、行ったんで作るようになりましたね。そっからなんかいろんな、なんか飛びすぎなんですけど、作れなかったくせに、まあ、いろんなテレビの情報を得たりして、あ、フランス料理ってこんなふうにできてんだとかで、実際食べに行ったりとか、なんかそんなことばっかやってますね。マセタがクソガキというか、料理に対してはなんかこうなんか好きでしたね。特にあの大学ってもう寮なんで、楽しみが、唯一の楽しみがあの外出て一人で食べてる時とか、美味しいもの食べに行ったりとか、焼肉食べに行ったりとか、そういうのでなんか料理が特に好きになったですね。あ、今日豆腐いいの買ってきた。すごいね、八王子むつみさん、やっぱりね、いいものをね食べたいですよね。こうあんまりこう薬が入ってなさそうな、なのでね、結構自宅で料理するっていうのを割とこだわってるんで、結構ね、料金はいきますよ、かなり。こう外食してるのとね変わんないんじゃないかなっていうぐらいな感じですね。まあしょうがないね。まあもちろん安い時もあるんですけど、高いもんねばっかり買ってるわけじゃないんでね。もう一品ありました。これです、これですっていうか、ローストビーフやりましたよ。これ和牛ですね、一応。でこれもね、一応ね、ほらいつもの低温調理器具っていうんですか、水に突っ込んで、59度、60分で、やりました。うわー、いいねー。でこれ多分ね、ちゃんと入ってます、火は。相変わらず切れない包丁だな。よっ、出来上がり。いいね。さて、出来上がりましたね。おー、あー、いいですね、なんかね。いいにする。今日は油も入れますけど、どう？ああでも、ああまあでもちょっと違うね。なんか違うね。じゃあちょっとこれで沸騰させて、あんまり入れると硬くなっちゃう。あ、でも色が赤い。ほら、なんかねえ。で皮もなんか分厚いわ、すごい。なんか違う感じしますよね。違う感じですね。これ180日シークの。じゃあ今日はもうもったいないから、あの皮も入れて食べますけどね。また切れねえ包丁なんだこれが。なんでこんな切れねえのかって。なんと今日は2人で1キロあります。すごい、すごいです、ね、2人で1キロ。これすごい、また油が出ちゃいますよ多分。はい、いいよ。結構ありますよ、ね。いや、あり、まあ、500グラムですからね。500で根拠やっぱありますね。500は結構。1キロだったらちょっと逆に多すぎちゃうじゃないか。ちょっと食べれないです、1キロはね。まあ塩つけてもいいですけど。それでローストビーフね、ちょっと食べましょう。うん、美味しい。うん。わさびでね、これね。うん、ね、食べないよね。セリコウキ。ああ、いいな。いただきます。美味しそうですよ。うん、結構お上品だな。うん、じゃちょっとお肉をね。美味しい。うん、ちょっと味がやっぱ濃い感じで、
弾力ありますね、完全に今日は。セリがうまいね。鶏がうまいねって言ったらセリがうまいね。じゃあ出汁がね、これコーティングされたセリがですね、美味しい。あーでもなんかこう、いやすごい嫌でしたね。あ、いいですか。薬をね使ってないっていうのが、臭みがないらしいんですね、そういう変な、いやすごいですよ。弾力ある、弾力ある。味がすごいですよ、濃厚で、すごい濃厚ですよ。来ました今。こんな味がするんだ。味濃厚。鶏が、俺食べ過ぎててわけわかんなくなってから。鶏ってこんな、こんなに。あ、本当に。あ、よかった。いや、すいません。もうせっかくね。これ、こんだけですけど、ね。どっちからやるんでしたっけ、こういうのって。皮からだったな、パリパリ。皮目だと思います。ね。はい。もう鶏藤でいっちゃうか、鶏藤を。よし、これでシンプルにニンニクとね。いやでもね、そうやって前回のね違いをこう言っていただけるとね嬉しいんですよ。鶏肉を焼くとあんまないから、どういうふうにやろうかなすごい迫力。じゃあこれで美味しそうですよ、うん、いいなぁね、ちょっと、弱火にして、おぉ、ね、うん、ありがとうございます。じゃあ自撮りの今度ね、焼きが来ましたんで、これは分かりやすい。焼くと分かりやすいですね、かなり。うん、この鶏のうまみ、いやーこれは、こうなると分かるな。弾力とこの油がやっぱり焼いたことでうまみが、味がブワッと出てくるんで、油の美味しさがやっぱ引き立ちますね、鍋と違ってね。皮も美味しいですね。うん、皮がやっぱこんなパリパリ残らないですよね、普通だと。この分厚い感じ、わーすごい、これはすごいわ。自撮りのステーキって感じですね、これは。これは本当に命いただいてるなっていう感じの。あ、焼くと分かりやすいな。あ、ちゃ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 、あ、なんかだんだんやっぱり美味しくなってきたね。これ豆腐で、結構さっきお見せした豆腐なんですけどね、美味しいよこれ。この豆腐はあの味がすごいあります。ちょっと食べてもいいですか。なんていうのかな、豆腐の味がしますはい、わかります？わかります。なんか奥底から豆腐の味がしてきた、そうですね、うまい、鍋作ってる豆腐ですよね、そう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 、やっぱ薄めちゃってないやつ、ね、そう、薄めてない。じゃあ皆さんね、豆腐って本当にいくらでも安いのあるんですけど、ちょっとふやかしてるだけなんで、多分あんまり安いの食べると豆食べてることにならないし、それはちょっと気をつけた方がいいかなと思いますね。インド行ったってですか、びっくりしませんでした、インド行った時も。でも想像通り、まあ、自分が、なんていうの、行った頃はもう、昔の最近の頃のインドではなかったんで、それが違いますよね。日本人ですと、やばい、結構後ろにもう物声みたいなのが出てきちゃう。世界見るのはいいことですよね、インドの印象っていうのは、何十年とか自分がまだ子供の頃の、田舎の日本の感じなんです。今だったらちょっとなかったらすぐ乗っててあげられちゃうかもしれないし、
すぐ訴えられちゃうかもしれないですけど、こういうのがないかったですね。あとこれね、忙しすぎですね、みんなが、うん、ね、世の中がね、うん、仕事自体が終わんない、はい、みんなこう、夕方になると仕事が終わって、うん、酒飲んでね、お酒とか酒場とかにみんなうわーって来るわけですよ、うん、イタリアとかね、イタリアとか自殺率がやっぱ日本高いんですよね、かなりわーってなるじゃないですか、うん、だから結局それで外食産業とかもう栄えるわけじゃないですか、うん、みんなお酒飲んで陽気食べて飲んで、うん、だからお金を使ってくれるけど、日本はそれがなくなっちゃってるから何のお金使う、ね、それはお金回んないでしょって、お金使うとこもないし、牛が平気で道路歩いてどけられないから、ようやくみんな待ってるんです。あんなに経済が発展しても牛いるからダメ、やたら急いでるのはタクシーだけね、はい、異常なスピード、異常異常だぜ、インドのタクシーは。あれ世界一、なんでタクシーの運転手だけなんか違うのか、運転手だけせっかちですね。でもそう考えると今聞いてて本当にあのタクシーとかインドもタイもそういう、まあ、バイクタクもそうなんですけど、バイクタク以外はオーラがだけど、なんかあの人たちはなんかまたちょっと人種がちょっと違うな、極端っすよね、かなりね。いや、ということでね、ご飯食べましたね、もうお腹いっぱいだな、ちょっと牛肉も入っちゃいましたからね。今回名古屋コーチンのね、180日ってやつでしたけどね、まあ鶏肉ってやっぱね難しいなと思いましたね。そう、まあ、ただ肥料が何にも抗生物質使ってないんで、それは本当にいいですね。またお取り寄せしたい方はぜひねやってください電話してインターネットでもいいですから。